開始で、はい、送信する、はい。時刻は午後7時を回りました。大井沖縄の時間でございます。こんばんは。こんばんは。さあ、この番組は宜野湾ヒルズ通り FM 宜野湾のスタジオより生放送でこの後午後8時までお送りします。さあ、本日はですね、先週に引き続き踊り太郎さん、はい、はい、そして、もう一方来る予定ですがちょっと遅れてますね。そう、今いないことになってるので、はい、来てからですねまた紹介したいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、この番組は県内の若手議員がですね中心になった、政治的トーク番組でございます。毎回話題のニュースや生活に密着したテーマを取り上げ、リスナーの皆様の意見を交えながら議論を深めていきたいです。なので皆様ぜひですね、メールそしてコメントなどなどで絡んでください。質問とかも答えますからね。はい、じゃんじゃん答えますよ。じゃんじゃん答えます。言いにくいことも答えます。はい、はい、答えてなんぼだと思ってます。本当ですよね。先週とかもね結構言いにくいあれがありましたが答えてましたからね。逆にこうまあ賛同してもらえる方だけじゃなくてですね、はいはい、いやそれおかしいだろっていうツッコミを、はい、いただきたいなと。あは。でそれでちゃんと返す、まあ、政治家ですから一応、はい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 、ちゃんと返せてなんぼかなというふうには思いますので、はい、素晴らしい。よろしくお願いします。はいはい、よろしくお願いします。あ、来ましたね。お、それではちょっとですね、大丈夫ですか、もう喋れますか、すぐ。大丈夫ですよ。さすがですね。それでは本日はですね、お相手 FM 宜野湾山内と、そして沖縄市の踊り太郎と、そして読谷村の東間良次でお届けしたいと思います。はい、東間さん実は FM 宜野湾にこの番組移ってからですね、はい、はーはーしてますけど、はーはー、すいません、すいませんね、慌ててきまして、はい、初登場。そうですね、はい、初めまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、僕はね何度かお会いしたこともあったり、あるいはその他局の番組にも、出たことがご一緒にしたこともあるんですが、はい、そうですね、今日はですねこの3人でお送りしていきたいと思います。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。こっち初の、初、はいはい、こっち出たのも初ですか。そうですね、 FM 宜野湾さんは初めてですね。お、ありがとうございます。なのでちょっと道も迷いまして、はい、はい、駐車場の場所も迷いまして、はい、ちょっと遅れてしまいまして申し訳ございませんでしたけども、いえいえいえ、よかったですよ。はい、よろしくお願いします。さあ、メールアドレスいっておきましょう。この番組、メールも、コメントでもちろんあの皆さん参加していただきたいと思います。メールアドレスが797@fmginowan.com 797@fmginowan.com。 また FM 宜野湾ではユーストリームツイキャスで映像と音声をネット配信しております。 FM 宜野湾のホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。またサイマル放送も行っております。スマホではリッスンラジオ、リスラジオをダウンロードしていただき、パソコンでは FM 宜野湾のホームページから、再生ボタンがありますのでクリックして、ぜひそちらも楽しんでください。それでは本日も午後8時までの1時間最後までお付き合いください。よろしくお願いします。はい、お願いします。すいませんね、激混みだった。意外とあるんじゃないですか。だるくない、多分だるんですよ。あの砂辺から、はいはい、本当にここの交差点まで来るのに1時間いい大変、何度眠そうになったから。ご覧ください、ね、ちょっと少々です、はいはい、東間さん、ちょっと自己紹介兼ねて、はい、ちょっと掘り下げていいですか。あ、いいですよ、はいはいはい。いや、長かったらよろしくお願いします。いいよ。
FM 小座いないですか。いないです、ね、うん、ちょいちょい、あ、うん、立ってるけど、はい、あっちの方でこういう感じでやるのは、はい、ちょっとあの皆さんのリスナーさんのですね、うん、そのコメントだったりメールをちょっと優先していきたいなと思ってますので、うん、はいはい、全然いいですよ、はい、ちょっと話途中でもちょっとそれたりしても、あ、もう僕どんどん入れたってことで、議会よりはやりやすいよ、議会ほんとにぐちゃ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 なのかねそうなんですか、最初にエンジン音がこの CM の最初エンジン音、さあお送りしております大井沖縄でございます。本日のお相手 FM 沖縄山内と、そして沖縄市の踊り太郎と、はい、読谷村の東間良二でお届けいたしております。はい、はい、東間さんは、はいはい、FM 沖縄での初登場ということなので、うん、初めてですね、はいはい、ちょっといろいろとねお話聞いていきたいんですが、はい、東間さんは村議、うん、読谷村議、そうですね、村議会議員ですね、はい、で何期目なんですか。2期目になります。あ、そうなんですか。なので、はい、2期7年目ですね。なんかもっと長くやってそうな、うん、こう見えてまだ40代ですよはい、もう40代に見えますよ全然40代前半、中間、あ、中間あ、そうなんですか。復帰っ子なんで、はい、あ、そうだった、復帰っ子、はい、45歳になりますね。あは、はい、うん、あの人たちとじゃあ一緒ですよね。どの人たちね。読谷の読谷のどの人たち。ペッチンさんでしたっけ。あ、ペッチンはうちの兄貴になります。あ、そうだ、実刑ですねそう、俺これ聞いてびっくりして、はい、前一緒にラジオ出たじゃないですか。そう、うちの兄貴と一緒にびっくりして、はい、はい、まさかと思ってですねびっくりしましたが、そうだそうだ、40代に見えますよって来てますね。あ、ありがとうございます。はい、もう全然それは見えますよね。まあ、まあ、50代に見ていただかないとちょっと困るので50代に間違われるんですか。よくあの兄貴のさっき話してましたけど、はいはいはい、親戚の集まりになると必ず俺に挨拶来るんですよ、うん、兄貴よりなんか俺の方が長男に見えるのではいはい、はい、全部俺に挨拶来るんですけど、すみません長男隣です。また若いですよね。若く見えますよね。若作りしてますね、うちの兄貴は。あ、なるほど、はい、いろいろね、読谷さんのイベントとかも、うん、いろいろ一緒にやったりもしてるんですよね。そうですね、うん、まあ、自分は大体音楽系をやってたんですけど、はいはいはい、兄貴はまたちょっと変わってね、あの階段とかやったりしてますけどね。怖いやつ、はい、怖い話をやってます、ね、そうだそうだ、読谷、はいはい、怖い話いっぱいあるからねだからね先輩、はい、怖い話はまた今度聞かせてください、うん、このここではちょっと喋れないので、はい、これはどういう意味の怖いでしょうかね。いえいえ、まあ、いろいろありますよ、はい、いろいろありますね、はい、それでなぜまた村議になろうと思ったんですか。もともとさっきちょっと話したんですけど、イベントごとをよくやってまして、もともとずっと飲食やってまして。あ、そうなんですか。はい、その時に結構あの野外のイベントとかをやっててですね、うん、結構いろいろあの、まあ、クレームとちょっとあったもんですから、やっぱり野外でやると、はいはいはい、あのでまたいろいろトラブルといいますか抱えてしまうの で、うんうん、でそういう時にですね、ちょうどあの地元の議員さんだった人が全部こうやったらいけないよとか、こういう後処理をしてくれて、あ、はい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 、議員さんってこういうこともするんだと、うんうんうん、いう中からこのある方を応援していったところ、はいはい、こんなやって野外でいっぱい人集めるんだったら、うん、あんたが出なさいと、あんたが出なさいと、あ、いいのって言って、はいはい、冗談半分で手を挙げたところ、はい、今に至るという感じですね。なるほど、はい、どうですか、はい、村議、読谷村議は。そうです、結構あの今まで味わったことないというか、まあ、分からなかった世界だったので、はいはいはい、その中で結構いろいろさせていただいて、読谷村のこともまた知るようになりましたし、うん、またあと田野市町村とも分かるようになりましたので、うん、結構今でもそうですけど楽しいですね、毎日勉強勉強の毎日ですけど。ちなみに、うん、読谷村が抱える課題って、うん、
ていうのは来た。下水道、下水道かな、まあ、そうですね、今まあボソボソ言われてるんですけど、下水道の普及率って20半ばなんですよ、はい、20代半ばで、でさらに、県の、はい、あの下水道が国道を通ってるんですよ、はい、ってことは読谷村って皆さん行かれたことあると思うんですけど、国道が一番右端通ってるんですよ、はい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 、あと右は住宅地ほとんどなくて何百戸、はいはいはい、左側にこの村が広がってるんですけど、そこから下水道を伸ばすとなると、うん、かなり難しいんですよ。だから自分たち地元ザキミって、あのザキミ女子、はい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 、世界遺産のザキミ女子のところなんですけど、はい、正式なですよ、正式な答弁では40年後なんですよ、あと40年かかると。だからその40年の時には今の埋設してる下水道も直していくので、結局100年ぐらいかかるって言われてるぐらい、もうその緊急、ね、はい、課題としてはすごい問題がありますね。意外とこの沖縄県の下水道普及率は全国的にも高くて、うん、高いですね、はいはいはい、隣のカデラ 100% かなり整備で進んでるんですよ、はい、米軍時代から、はいはいはい、上下水道はちゃんと整備するってなってたんですけど、読谷だけパーセンテージ低くて、うん、国道から遠いからもあるんでしょうね。と、あのその前にインフラ整備とリゾート開発が進んでしまったもので、あ、そっか、優先順位の話だと思います、はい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 、まずインフラやるときにこれも同時進行でやればよかったものがということで、まあ、予算の都合だと思いますけど、イメージないですね。お隣の女村もほぼ合併浄化するとか入れて、99% 98% かな、もうほぼあと何年後かには、数年後には 100% になって、はい、お隣のカデラも 100% で、小野さんの地元の沖縄市も 90% は超えてます、ね、あ、はい、もう本当に古い住宅街とか以外、うん、あとラブホ街のラブホも意外と下水道入ってなくて、うん、あの、そうなんですか。読谷と沖縄市、まあ、ラブホ街共通するんですけど、はい、あの路面が雨降ってないのに水で濡れてるっていうことが、あ、なんかありますね、ちょくちょくあって、あれ生活排水なんですよ。え、そうなの。そうそうそうだからこの意外と車でそういうとこ上走るとうん跳ねてちょっと汚れるとかですね、そういった苦情はあって、あのできるだけ沖縄市も早めに 100% 近づけるようにってやってるんですけど、ただやっぱ接続料金がどうしてもかかるもんですから、はいはい、なかなかもうそれで10年20年30年住んでる人は、はい、今さらみたいな話をよくされます ね、 ね、かといってじゃあ補助金出すから入ってよって言ったら、自腹切った多くの人たちがはーってなりますので、あ、難しいところですね。難しい課題です、うん、なるほど。さあ、はいはい、そんな読谷村議員のトマさんですが、はい、はい、うん、ちょっとね目標というか、そのこんな読谷にしていきたいよっていうのはありますか。まあ近々の課題なんですけども、はい、あの読谷村にはあの旧飛行場、はいはいはい、というのがありまして、今それがほぼもうほぼほぼ返還されて、はい、返還されたのはいいんですけども、はい、今度その跡地利用が全然何もまたっていうんですか、進んでないといいますか、ある程度進んできてるんですけど残り3割ぐらいですかね、はいはい、進んでないので、それを早めに進めて、さらにそこに雇用が生まれるようなシステムをですね、はいはいはい、やれば、読谷村も朝夕かなり混むんですよ。今日出る時も、うん、読谷から出るのに、ね、はい、うん、20分ぐらいかかって、うん、さらにここ来るまで1時間ぐらいかかってしまったので、やっぱりそういうのがあるということは、やっぱり外に出ていく人が多いので、読谷村内で働いて、さらにあの防災とかあった場合も、はいはい、もし昼間時期お昼時になんか防災と か、 なんか何かあった場合に、うん、みんなし、はい、若い人が外に出てるので、うん、役場の人たちしか若い人がいない、うん、すると役場はあの防災拠点なので、はいはいはい、組織として動けないところがあるんですよ、うん、だったら地域防災も考えるときにやっぱり若い人がこの地域に残るように、うん、とあと農業もしかりですけど、うん、農工業商業が栄えるような今形でやっていければなと。なるほど。あとまたリゾート開発も進んでるので、さらにそこにまたあの、自分は地元の世界遺産のザキミに上司がありますので、うん、そこの周辺整備してもっと観光客にあのうまく利用してもらって、うん、滞在型をちょっとしてもらうような形を、滞在型ね、はい、やっていきたいなと思ってますね。結構ね今開発されて、うん、ポテンシャルは結構あると思うんですよ、うん、ね、八千文の里もあるし、うん、はい、伸びしろ世界遺産もあるし、うん、このホテルもホテルだけじゃなくてコンドミニアムみたいなのもたくさんあるし、うん、で海は綺麗だし、海綺麗、
残波岬あるし、うん、下水道は普及してないしということで、はい、ポテンシャルしかないみたいな、ポテンシャルしかない、伸びしろしかないですよ。そう、あ、いいですね。でもその伸びしろを使うもコロスも今の、うん、政治次第と、政治次第なので、それはちょっと重視してますよ。そうですね、ね、でかい土地もありますしね、はい、メール来てます、うん、はいはい、まつりさん、あ、ありがとうございます、はい、こんばんは。読谷村議の方がいるのでご質問させてください、うん、はい、読谷村のダイオキシンの問題はどうなっているのか教えていただけませんか。おっと、いきなり来ましたね。防衛局と読谷村、県の密度燃えでどちらが責任を負うのかの問題と、業者が捨てた廃棄物によるダイオキシンの問題だったと思います、うん、はいはいはい、よろしくお願いいたします。それどこ、あのこれまたさっき話したあの飛行場跡地の中にある、あ、ですね、あの飛行場跡地の横なんですけども、はい、あの返還地の中にある、うん、こちら農地になってるんですけど、はい、そこからある、はい、旧、うん、あの軍道が通っててですね、はい、そこの近くなんですけども、うん、そこがあのこれは米軍のものなのか、うん、そこにまた参拝業者も入ってたんですよ、うん、ちっちゃい個人のですよ、はいはいはい、なのでどうか分からないですけど、うん、そこから何か捨てられてると、あの掘削作業したら、うん、あのバッテリーだったりいろいろ出てきたんですよ、そしたらダイオキシンが入ってるということで、今はあの村が単品で村独自でお金予算として、はいはいはい、セメントで、石棺っていうんですか、はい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 、やって対応してるんですけども、はい、一応周りの漏れもないっていうことなんですけど、でこれをじゃあ今防衛局、県とやってるんですけど、はい、これをまず掘ってしまったら、はいはい、掘ってしまった人に責任が来るんですよ。なので今読谷がこれ掘削作業してやってしまったら、はい、これ読谷が処理しないといけないと、これのためには運千万がもしかしたら億単位のお金かかるということで、今は県と調整中だから、これは防衛っていうのはやっぱりこれ軍、米軍のものであったらこれあの防衛だと、そう、防衛が、はい、あで、あの普通の参拝だった場合にはこれ県の許可書になってたらこれは県のものとかいろいろあるので、今調整中ということで、ちょっと今は、セメントの方で埋めてですね、周りにあの流れ出さないようにとかして対応しているところで、もう少しかかるのかなと思っています。はい、ということです、はい、まつりさんいかがでしたか、わかりましたか、はい、まつりさんこれ気になるってことは近くに住んでるやつなんですかね。中部だと思うんですけど、中部ですね、うん、まあ、この詳しいですよね、そう、汚染の問題、沖縄市も、はい、サッカー場、あー、サッカー場ありますね、うん、私担当の委員長だったので当時ですね第一人者みたいな形になってましたけど、はい、やっぱ今領事さんがおっしゃってたように、うん、はい、責任の所在っていうのがまず明確にならないと、うん、例えば参拝行政は県の管轄、はい、で、それが米軍由来のものだったら、うん、防衛省、はい、要は国の国、ね、現状回復の問題ですから、あのアメリカと日本の、まあ、外交の話にもなってくると、で完全に関係ないものだったら、まあ、損もやるって形になるんですけど、うんうんうん、本来であれば産業廃棄物に大体該当しますので、うん、県がもうちょいやる気持ってくれないかなっていうのは、うん、はいはいはい、サッカー場の時もずっと感じてました。参拝行政、まあ、それは一番、まあ、そうですね、県が適当なので、本当は県がやっていただければとそう やらなければっていう言い方はちょっとね、うん、あの強い言い方なので、うん、やっていただければっていうの。でもさっき言った防衛省とかは違うんですか、結局。あ、でもサッカー場もでもあれですよね。サッカー場はあの米軍由来のものっていうのがある程度、はい、うん、そうですね、この判明してるので、はい、で今高松釣りさんの高松さんからコメント入ってるんですけど、高松マリーさんね、はあ、はい、国の話になったら話が進まないですねって言うけど、まさにその通りで、国になったら進まないんだ、国の所在になると進みづらいということで、話が大きくなるので、はいはいはい、で国会でとか予算のことになるので、あ、そっかそっか、予算を取ってきてもらうにはいきなりそういうあの予備費っていうのはあまり持ってないはずなので、うん、防衛局も、まあ、どう対応していくのか協議してやっていくので、はい、まあまあ、話が進むところ時と進まない時があるので、棚上げされると大変なので、それをいかにあの政治力で交渉していって早めに進めていくかっていうのが大事になってくるので、はいはい、まだバッテリーとか含まれてるんだったらモータープールないなかったはずなんで、まあちょっと専門的な話になりますけど、あの米軍のですね、あの車の整備をするところとかっていう施設は確かなかったはずなんですよ、読谷のあの地域に。だから民間の可能性があるということで、あとタイヤを燃やした跡があると。あ、じゃあ米軍はそんなにそういうことしないので、まだ今この放送なので自分もあんまり
捜査が進んでない中でこういうことがあれなんですけども、うん、なのでまだ所在がわからないということなので、ちょっと今あのちょっとだけ、棚上げされているというか浮いてしまっている状況で、今後 の今日ですね、なので多分県との交渉が一番、うん、なってくるのかなと、したいと、まあ、県政が頑張ってもらう、うん、頑張らなければならない部分なんで、うん、損でやろうと思ってもいろんなのが犠牲になっちゃうから、はい、損でやってしまうとやっぱり予算のこともありますので、予算の、うん、これここはもう農地なので、うん、農地と現状を回復するというのはかなりあの掘り下げて新しい土を入れて、でこれがまた周辺にあのこの地下水に行ってないかという調査も必要になってくるので、はいはい、まあ、今のところ地下水までは行ってないよということはあるんですけども、うん、また掘り返しているときに雨が降ったりとかしてもまた大変なので、あ、そういうタイミングもあるので結構、そうなんですよ、結構大変なんですよね。そう、やっぱり簡単にいかないんですね、っていうのは、はい、ちゃんとやらないと、結局あのなんていうんですか、勝手に分解してなくなってくれないので、どうしても浸透していったら海に流れていくとかになっていくので、はいはいはい、どうしても心配ではあります。あの前出てたのが普天間でも、うん、その、はい、なんだっけ、汚染水が流れてるっていう、うん、はい、あれがあったんですけど、あれはもう完全に国ですか。あれはもう施設内ですね、施設内なので、はい、あれは国防衛の問題、茶炭とかもちょくちょく出るんですけど、うん、主には元基地だったりするので、はい、防衛の問題という形になりますね。なかなかあれですね、基地はいろんな問題を、でこの、うん、まあ、サッカー場ずっと取り組んできて、はい、この一つ感じたことは、はい、昔は環境汚染なんて考えないじゃないですか、うんうん、考えないですね、で普通に気にせず燃やすとか、うんうん、普通に気にせずそこら辺にポイって捨てるとか、はい、でも後からよくよく調べてみると環境に影響があるよ、うんうん、でもし口とかに入ったり人体に入ってしまうと、うんうん、毒になるよとか、うんうん、でそれでこの対応が求められると、だ昔環境省ってなかったと思うんですけど、はいはいはい、今は環境省ってあるし、うん、でやっぱりこれ沖縄だけじゃなくて他のアメリカの基地抱えているところでも、うん、やっぱ軍返還、軍用地返還されました、はい、返還されたところがいろいろ汚染されてます、うん、でそれに例えば国防総省がお金を予算つける場合もあるし、地域でやらないといけない場合もあるしということで、これは沖縄のサッカー場だけじゃなくてやっぱ全国、うんうん、まあ、米軍だけじゃなくて自衛隊でもありますし、あ、そうなんだ、やっぱ昔と今と違うから、時代が違う、うん、環境基準の違いもありますし、あ、そっかそっか、あの前はね、あの工場もどんどん散歩、あの排水もどんどんやっていったし、うん、何でも海をったけど今も法律的にも規制されてるし、うん、はいはいはい、それがだからあの防音に関しても、うん、あ、はいはいはい、騒音ですね、騒音に関しても環境基準も決まってきてるし、うんうん、昔はゴミも全部燃やせでしたからね、うん、でしたね、ダイオキシンっていう概念がなかった、概念はあったかもしれないですけど、それがあの表に出てこない話でしたし、さあ、はい、さらにまつりさんから来ております、うん、はいはいはい、ダイオキシンの問題は、うん、周辺の住民に知らせるのが何年も遅れた問題もあるようですよ、なぜこのような問題が起きるのでしょうか、存在、うん、がちゃんとしてないからですね、そうでしょうね、まあ、あのそこがですね、周辺住民って言いましても、はい、住宅地ではなくて、はいはいはい、畑だったんですよ、うん、での中で何かあるよねと、はいはい、いうことで、うん、ただ調べているということで、確かにこれは読谷村政のあれだと思いますけど、うん、はい、知っていて調査しているのに知らせなかったっていうのがあって、うん、議会にも報告するのが結構1年ぐらい経ってたので、うん、なんでねということがありました、うん、これは本当にあの、まあ、今後そういうことがないように、はい、ないということで、うん、やっぱりこれは地域住民としては、まあ、特に子育てしている方だったり、うん、あ、もう深刻な問題なの で、うんうんうん、でそういうことを隠しても何も意味ないの で、うん、でこれってあのとりあえず新聞社が取り上げるまでは議会としては知らなかったことなので、はい、まあ、これはお恥ずかしいことなんですけども、これを隠すということをじゃあしていたということなんですか。隠すということはしてなかったと思います。報告を してなかっただけ、あえてまで言わないっていうパターン、そうですね、あの突っ込まれて、で今詳細がはっきりしないし、うん、あの今突っ込まれてもなんていうんですか、返すあれがないということで、多分そういうことで、報告をもうちょっと結果が出てから報告する予定でしたっていう形でしょうね、うん、はいはいはい、まあでもそうですよね、うん、そんなね、うん、隠すようなあれでもないですので、はい、あの高松釣りさん
高松マリーさん、ね、高松マリーさんですね、すみませんね、なだってさ祭りにちょっと興味があるんです高松マリーさんがね、今もやしてるってボソってありましたけど、うん、ちょっと怖いことですね。この前もあのうるま市でしたっけ、はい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 、自宅が火事になって、ゴミを燃やしてたら、燃やして、もうぜひ、うん、それは今消防法でも決まってるので、うん、ぜひあのゴミは燃やさないで、ちゃんとしたことところで、まあでもゴミ処理場でも燃やしてますからね。まあ、向こうは なるべくね、あの環境の環境に負荷がないように、はい、負荷がないように、あのちゃんと煙が出ないような形でやってますけど、さらに祭りさん、沖縄市の大学市の問題はサッカー場の話ですね。それは跡地利用の際に出たもので基地というもので分かっているので、読谷さんの場合とは違うと、読谷さんの場合は難しいですよね、はい、って来てます。難しいですね。一応、まあ、あんまりこの表にならなかった話なので、あ、サッカー場詳しくは言えないんですけど、はい、あのサッカー場を作るときに分かってたんじゃねって正直思ったんですよね。でもなんかそういうすんげえ浅いところにありましたから。そうそう、聞いたことありますね。ちょっと軽く表面でしょ、あれ。そう、表面に表層めくって出るってことは、うん、普通磁気探査全然絶対分かることなので、うん、だから昔あのサッカー場を、うん、要は基地だったところをサッカー場に整備したときに、はい、分かってただろう、はいはいはい、だから変手榴弾とかも出てますからあの新刊は抜かれてたみたいですけど、火薬は入ったままの。怖いですね。だからちょっと当時どういう工事をしてたのかっていうのはかなり議会でも問題にはなったんですが、やっぱ一回全くこの完全に基地のところを新たに何かしようと思ったら出てきたわけではなくて、基地の跡地を利用してそこを改良しようと思ったらちょっと掘っただけで出てきたっていうパターンなので、これ作るときに分かってたはずっていうことですよね。おそらく個人的にはですね。これ言ってしまうとまた業者がまたいろいろ問題が、当時の業者は誰なのとかっていう問題も出てくる、はい、芝生の下がすぐですから、そこはじゃあ触れないとこみたいな雰囲気になってましたけど、あ、そうなんですか、はい、この業者がじゃあ隠してたってこと。業者ももうないんですよ。え、マジ。だから責任の所在が分からない。山口さん、これ責任取れるんだから自分たちいっぱい喋りますけどそろそろ終わりいやでもまだあのこういうのね、また後々またこういうので、うん、特にこの番組もありますので、読谷も、そうですね、この進展があれば、はい、また報告させていただければ。あ、そうですね、本当に、はい、高松マリーさん、ありがとうございます。安心安全か、どっかで聞いたようなっていう ね, ね、はい、なかなか辛辣なあれですが、うん、はい、ですね、どうしよう、これまでいこうかな、うん、祭りさん、沖縄における野外焼却、うん、はい、あ、焼却、焼却です、ね、燃やす、はい、の問題にも発展してしまいます。それは昔ながら行われている野焼き、そう、野焼きですね。今現在野焼きに関しては原則禁止になっています、うん、廃棄物処理法、悪臭防止条例などいろいろな法律、うん、環境分野で問題になります。その周知が追いついてないのが現状、うん、なぜ15年以上前に廃棄物処理法で禁止になっているにもかかわらず沖縄では甘いのが現状です。大吉氏の問題は寄生獣という漫画が出た当時に廃棄物処理法が改定されました、うん、はい、懐かしい話、ね、なぜ後手後手になってしまうのか教えてくださいということです。確か幹が死にかけたやつですよね、はい、まあ、マニアックな話を、ね、はい、これ多分、まあ、教えてくださいって教える自分たちは立場ではないんですけども、はい、なぜそうなってるかっていうのはやっぱり習慣だと思うんですよ。うーん、ゴミは燃やしてで出す分別も嫌だから、あとはですね、はい、業者的なものもありまして宿で燃やすのもあるんですよ。で今はそのために、消防が指導を行ってるんですけども、なかなか、ゴミの分別の問題も引っかかってくるんですけど、やっぱりそれはもう徹底的にやっていかないと、うん、習慣としてやるので、うーん、それを全部なくしてあげて、うん、本当にもう周知徹底ですね。周知してもらう、はい、本当にダメなんですよって言っても、はい、なんでいいさっていう人がいるんです。そうなんでいいさになるんですよ、はい、なんでいいさなゴミはも前から燃やしてると、だから前から燃やしても法律変わったんですよって言っても、はい、やっぱりなかなか人ってこの変えていこうという形はならないので、できればまあ、このラジオを聞いている世代もそうですけども、うん、ちゃんと徹底してやっていくと、うん、で先輩方も見かけたら、うん、
これダメですよと言ってあげていくというもうこれしか自分たちにもないしで、うん、今の時代はやっぱりすぐあの煙が上がったらすぐ消防に通報されるので逆にやりやすくなってるんですけど、うん、あのまた住宅地は絶対やらなくなってきているんですけど、うん、自分たちがちっちゃい頃は当たり前にあの裏の畑でやってましたので、ね、すごい匂いが ね、だ本音を言うと、うん、この、まあ、野焼きの問題っていうのは消防が、まあ、さっき話してたように取り締まると、はいはい、でも消防って救急搬送もしないといけないし、うん、で火事の対応とか、はい、災害の対応とかいろいろやる仕事がたくさんある中でですね、うん、やっぱ消防だけじゃ正直落ち着かない部分があって、うん、はいはい、要はこれ公衆衛生の問題なので、うん、一つはですね、はい、この火を使う、まあ、焼くから消防っていう形になってるんですけど、うん、はいはいはい、県がもう少し全県的に取り組んでいかないと、うん、産業廃棄産業ではないにしても、はいはい、この廃棄物行政要はゴミ行政ですね、うん、をしっかりやっていくっていうことをもっともう一歩ぐらい進めないと、ね、今そういうのをしてるのもあのリサイクル法とかのもあって、うん、金かかるんですよですね。そういうのもあると思います経済的な問題で、うん、あのこれ出して産廃で出すよりは、うん、燃やしてしまえという安易な考えもあるので、うん、はいはい、そういうのを持っていって県が主導していく、うん、言っていただければ、まあ、それは行政の仕事でもありますので、うん、紙とか、まあ、雑誌とか新聞とかそういうのは引き取ってくれて、うん、しかもちょっとは小遣い、うん、はいはい、ジュース代とか、うん、大々的になったら、まあ、ちょっとご飯食べれるぐらいはもらえるんですけど、うん、はい、例えば木とか、うん、買った草とかですね、はいはいはい、そういったものは、うん、まあ、置いといて肥料にするっていうのも時間かかるし、はいはいはい、燃やした方が早くねっていうふうに考える方々はやっぱまだまだ実際現場市政村政の現場にいると多いですよね、うんうんうん、特にあの草、はい、買って置いといて畑で焼くっていうのを やってる方いらっしゃるんです、うんうんうん、これに関しては大福市も出てないですよゴミじゃないよっていう言い方があるんですけど、はいはい、なかなか野焼き自体もダメなので野焼きがダメなので、うんうん、大学進学、そう、あの環境問題があるからあれとまた別問題で野焼きっていうのもダメなのでまだ、ええ、たまに見ますけどね、はい、ですよね、だからそれは本当はダメなんです、うん、なるほどね、ダメなんだ、ただそれがじゃあ焼いちゃダメです、あの、はいはいはい、刑法に引っかかってどうのこうのなのかっていうでまではないので、あくまでも来てダメですよって指導される注意されるっていうだけなので、はいはいはい、なるほど、そうバーベキューの煙と何が違うんだっていう話されて困ったっていうのも消防から話聞いたりしますので沖縄市もね、一時期すごいそういう問題あったけど今はもうだいぶ落ち着いてはいます、落ち着いてますよね、だんだん広がってきて、うん、あと沖縄市の場合も宅地開発されて農地が少なくなってきてるので、うん、だそういう野焼きとかっていうのが、はいはいはい、あんまり目立たない、うん、確かにね、これ聞いてる人もすぐの焼きというかこれあからさまに焼いてるなって思ったら、うん、ぜひ、ちょっと一言注意してか、もしくは、あの本人で言うのもあれでしたら近隣の消防に、はい、消防もしくは行政の方にですね、役所か消防にされていただいたので、どこにも今、生活環境課だったり環境専門の、あの課があるので、はいはいはい、そういうところに問い合わせていただいて、なるほど、いただければと、わかりました、ありがとうございます、はい、高松真理さん、そして松里さん、ありがとうございます、うん、ですね、もう早いもので前半これで、はい、はい、行ってしまいました、はい、ですね、でもいいですね、やっぱりこういう話っていうか生活に密着した話も大事ですから、いい質問来ていただきまして、はい、CM の後はですね、この第4次安倍内閣が発足しましたが、うん、はい、あのいいですよ、自分たちが喋っていいんでしょうか、はい、大丈夫です、はい、頑張ります、はい、ぜひそのまあね、展望とかいろいろ聞かせて二人のねやっぱ思いというか、うん、はい、はい、いろいろと聞かせていただきたいなと思います、はい、それでは CM です、放送の話もしましょうか、ちょっと音声聞きとくし、あー、どうぞどうぞ、報酬やめますか、大丈夫です、やる予定だったら安倍内閣と、安倍内閣とあとはそのトランプ来日、あ、それにしましょう、トランプ来日にしますか、じゃあ安倍ちょっと触れてトランプ来日、
して1時間終われた。すごいね。皆さんすごいっすね、この知識。僕をフォローしてください。知識っていうのはやっぱり身近な困り感は自分で調べるんでしょうね。すごいよな、本当に。極力ではそういうのを僕らも聞いとかないと、聞かれた時に答えられないことはない。答えられないってやっぱきついですよ。だから今までは頑張って勉強してきたから答えられないってないと思うけど、適当な答えの一番最悪です。答えられないの次に最悪です。勉強不足ですっていうのもね、もうそうそう。トランプと、残りは安倍とトランプ、はい、安倍、まあ、第4次内閣まで行くって珍しいから吉田さんぐらい。そうかな、あんまりないよね、も最長。さあ、時刻は、7時36分を回ったとこでございます。お送りしている番組大沖縄でございます、はい。後半はですね、ちょっと広げまして、はい、先ほどは地域密着の話題でしたが、後半はですね、安倍内閣が発足しましたよと。第4次です、しかも、はい、はい。ね、CM の間でちょっとおっしゃってましたが、はい、4時まで続くというのはなかなかない。なかなかないですね。戦後最長タイ、タイ、あ、タイなんだ。在任期間も合わせたらしばらく続けば最長になる。でもこれあれですよね、アメリカとかなんていうんですかね、世界から見たら、まあ、割と普通というか。普通です。ですよね、うん、日本がコロコロ変わりすぎ、ちょっと前みたいにコロコロ変わると、うん、はい、じゃあこいつと仲良くしてても次会う時には違う人になってんじゃねってなると、そう適当になるんですよ、うん、ね、シンクって話をしてくれないっていうあれがありましたよね、一時期、はい、はい。だから今回の日程、うん、2泊3日ですよね。あ、トランプ、トランプさん、はいはいはい。まあ、トランプさん来るっていうことを今テレビでやってますけど、はい、あの、まあ、民主党政権の時なんて1泊2日ですからね。はい、何も話してちょっと挨拶して、うん、あ、いやいやいやって形だけ椅子に座って、はい、椅子に座ってやって、ちょっと考えて、はいはい、で食事会して次の日にはもう帰るという形でしたから、やっぱり信頼性っていうのが大事だと思うんですよね。で、特に第4次もやってるということは政策的にも、はいはいはい、まあ、確実に成果が出るような形でやっていただけない、うん、から安定政権としてやらなければいけないっていうのが第一だと思うんですよ、うんうんうん、どうですかこの新しいこの大臣さんたちを見て、うん、ほぼ再任ですけどね。ね、そう、再任、選挙前と変わらない、はい、うん、顔ぶれになって、はいはいはい、なので、まあ、それなりの職も全うするために再任なのかなと、うん、あの、なんですかね、サプライズ人事もなかったですし、なかったですね。強固に本当に、なんかのインタビューで言ってましたけど、謙虚に今の内閣を進めていくと、はいはいはい、政治を進めていくっていう体制でやっているのが、うん、一応あの、まあ、党内の統一といいますか、はい、安定を望んでるのかなと。どうですか、同じ自民から見て、はい、このなんていうんですかね、顔ぶれというか、まあ、再任っていうのは良しとする、うん、まあ、基本的に、うん、内閣変わって、はい、すぐ選挙という形でしたから、うん、はいはいはい、しっかり、まあ、そのまま続けるんだったら続けるで、うん、ちゃんとした実績上げてもらえればいいのかなと、はいはいはい、今はちょっとコメントしづらい、うん、頑張れとしか言えないですけど、はいはいはい、見ていくぞ、文春法の対象になるとかなんか出るとか、うん、調子に乗って変なこと言うとか、うん、そういうことしないですよね。そうですね、うん、今もう態度も発言もそうですけど、うん、やっぱ多いので、まあ、粛々と言ったらですけども、うん、もう本当に慎重に今の政治進めて、うんうん、で誠実にね、誠実にやっていくっていうのが今の大事な時であるのかなと、はいはいはい、ましてや北朝鮮ガチャガチャするとかっていう、もう誠しやかで噂が出てくるので、あのアメリカの大統領も来る、外交も一番大事な時なので、特に今回あのトランプさんが来るのも、はい、トランプ大統領が来るのも、うん、あの対北朝鮮の話
とタイアジアの話なので、はいはいはい、でこれについては絶対あの新しい浮ついた感じでサプライズ人事とかやってる場合ではないと。なるほど。今内閣一つとしてそれに向けて対応していくっていう形が多分見えてるのかな。本来であればね、あの若手の方々とか入れてもよかった時期ではあるんですけども、はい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 、でやっぱりそういうのがあるんでしょうね。うん、だって、終わってまだ2週間もならないうちに、大統領が来られるって話ですね。はい、ね、はい、うん、でこの本来政治って継続が重要なんですよ。はいはいはい、成果出す、そう成果出す、うん、短期的に出すだけじゃなくて、はいはいはい、長期的に日本をどうしていくのかですよね。方向を決めてそれに歩んでいかないといけないですからね。でその中でいろんな課題が出てきて、例えば森友とか加計も含めてですね、いろんな課題が議論国会でされると思うんですけど、はい、この議論の裏でもやっぱ閣僚の方々っていうのは今まで日本が続けてきたことをもう一回再調査して来年もまたやるのか、今後5年続けるのかというのをちゃんと協議してるし、で新しい時代に合わせたものもじゃあ何を取り入れていけばいいのか、何を国がすればいいのかっていうのをちゃんとまたこれも議論をして載せてると。やっぱテレビだけ見てると特に今年は前半森友中盤かけでまた野党頑張るぞって言ってますから、うん、1年盛りかけかよって思うんですけど、はい、裏ではやっぱりしっかり日本全国津々浦々の、うん、この細かい仕事ですね、はい、うん、国がやるべきこと、うん、でまた県がやりたい、県とか市町村がやりたいって言ってることに、うん、国の予算を分配していくことっていうのをしっかりある程度やってるので、うん、ちゃんとこの継続して今の生活が崩れないように、うん、今日よりも明日がちょっとだけでもより良い日になるようにですね、うん、頑張ってほしいなと。じゃあお二人はもう安倍さんぶっちゃけ評価してるという、うん、まあ実績はありますしね。嫌ってはいない、嫌ってはいない何を言わそうとしてるのもうちょい、あ、まあ、意外とその、はい、自民系の方々も、うん、たまに文句が聞こえてきたりするので、文句というか ね、 ただですね、指摘、自分が思うのは、うん、まあ安倍さんのやってること、安倍総理のやってることですね、はい、に関しては、まあ、なんだ政策制限には問題ないと、うん、ただ、森家系とかですね、うん、森友学園、家計学院の方に関してはあれはあくまでもあのいじりすぎて、うん、結局じゃあ、今高松真理さんからもコメントありました、認可なりましたよね、うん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 、あれをちゃんと第三者委員会がやってちゃんとやってそれで認可されてるので、そこに忖度っていう話が出てきてるので、それは官僚の問題でしょうと、うん、で体制の話なので、なるほど、安倍さんがどうのこうのというで、また今の野党のやり方の今回の選挙もそうでしたけど、うん、安倍やめろと、うん、安倍反対ってやれたんですけど、うん、この人たちは政治が嫌いなのか個人攻撃してるのかと、あ、はい、自民党やめろじゃないですか、自民党やめた、自民党はダメだよってなったら分かりますよ、うん、それたちだったら自分たちも正式に正式に受け止めて、うん、今が何になったって言うんだけど、安倍やめろって言ったらじゃあ来年総裁選あるんですよと、うん、それがなくなったら OK するのみんなって言った時には、うん、政治論争も何もない、中身の話をしないっていうのはそこに立たされてる安倍さんとしては自分は立派なあれだなと。なるほど、師匠になってる、と高松真理さんも言ってますね、漏れかけよりちゃんと政策の論争をしてほしい、はい、そうです、もうワイドショー政治は嫌です、本当これですね。あの自分もヒップホップ好きですしラップ好きですけど、うん、あんなラップないですよ。なるほど、はい、あのようなただ繰り返しのあのライムじゃないのであれば、うん、だったらちょっと本当に政策批判するんだったら政治批判するんだったら政治批判する、だただやめろダメだ、うん、で森閣問題説明しろ、うん、えだから説明を何十時間何百時間あの国会で使いましたから、なんかもったいないですよね。90兆以上の予算の話は二の次で、そう、うん、だったらあのこれをやるんじゃなくて政策をやった方が野党の方々としてもっと、うん、あの自民党がピリッとしたと思います、うん、ただまあ、正直政治端くれ政治の端くれの立場から言わせれば、うん、もうちょいうまいやり方あったんじゃないのと思いますね、野党、はい、安倍さんね、そう、はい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 、この聞かれたことに答えるっていうのが、まあ、基本原則ではあると思うんですよ、うんうんうん、ただ自民党の人間もと質問するし、はい、それに関して答弁もするし、うん、だからこの国民が疑問に思ってるかどうかは置いといて、うん、ただ議会、まあ、国会の中で疑問とされてるものがあるんだったら、うん、
ある程度分かりやすく説明をする。逆に自分たちは何も怪しいことやってないっていうプレゼンまでついでに答弁の中でやっちゃうっていうぐらいやってしまっても、その方が予算委員会見てる人、まあ、テレビとかでですね、分かりやすいと思うんですよ。だから聞かれたことに答えて、いや肝心なことついてないから僕ら大丈夫みたいな形になっちゃうと、見てる人からしたらはーってなりますよね。よくわからんと。ただ本当にこれはね、国民側、まあ、僕ら側の問題もあると思うんですよ。もうこのワイドショーもう毎日やってたじゃないですか。いいよと、はい、で今回結構いろんなところで、この放送に、マスコミによるこの変更報道とか言われてて、あのコメンテーターがみんなちょっとあの左派寄りと言いますか、はいはいはい、ちょっと反政府側、必ず両方やらないといけないという中でやってるんですけど、結局やっても議論が進まないんですよ。だからだったらもうちょっと政策的なものを安倍政権の今3本の矢がどうのこうの、これを一つ一つ理解してだけど、経済なんて1年や2年で成果出るんだったら最初から経済じゃないんですよ。あ、危ないので、はいはいはい、徐々に積み上げなので、そういうことをやっていただければと思ってたんですけど。なるほど、高松真理さん、大阪自民党は共産党と組みますから、はい、ね、これはもう自分からねえしか言いませんね。なぜそういうことをするかというと、やっぱりそれだけ維新というのが強いっていうのがあると思うんですよ ね、 なるほどね。だけどやっちゃいけないですよ。なんでパンドラの箱開けるのと、うん、ずっと絶対噛み合わないですから、うん、そういうことやると今の野党編成みたいな感じで、そうそうそう、あのどうせあんたたち空中分解するでしょう、ただそういう一つの目の前の選挙のためだけにそういうことするのは自分はダメだと思います。都議選の時もそうだったと思うんですけど、はい、やっぱこの別に長くやられてる方がダメとかじゃなくてですね、長くやられて慣れきってしまって、でこの本筋を見失ってしまう方がたまにいてですね、はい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 、でそういう方々がもう僕ら、例えば沖縄にもしそういう人がいたとしたら、僕ら若手からしたら大先輩になるもんですから、先輩間違ってるよと思うけど、行ったところでってなるし、行ってもいいこれでやるからって言って、そういうのが、都議選では裏目に出たし、大阪では共産党と組むとかっていう、やっぱ C ジャが勝手に決めてやってると、まあ、でも維新の会もあの根本の考えは保守ですので、あの野党としてはあのいい位置のピリッとしてくれる、野党にはなっていただいているのかなと。ただ大阪ね、あれはだから本筋を見失ってると思いますよね。自分たちがやるべきことを何たるものかっていうものを、ただ自分たちがこの選挙に勝つために、はいはいはい、違う選挙に勝って何するかが選挙であって、選挙に勝つためだけだったら、まあ、どっかの誰かと一緒じゃないのと、有名人持ってきた方が早いんですよ、はいはいはい、簡単に言えばですね、勝つためだったら、ね、勝つためだった。あとですね、高松真理さんのあれで進次郎は嫌いってあるんですけど、はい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 、好きですよ。と言いますか、嫌う、あ、まあ、自分に3回会わせていただいて、はいはいはい、まあ、嫌いとか好きとかじゃなくて単に羨ましいです。お、はい、やっぱり、選挙強いので、そうですよ、だって一回も地元に入らなくても、はい、15万票取って7割8割取っちゃう。だから言いたい、はい、言いたいことが好きなだけ言えるんです。山口さん、新次郎さんの演説聞いたことあります？生で。ですね、あの全部はないんですけど、ちょっと聞いたことあります。あの人のつかみは多分、もう指折り多分3本の指に入ると思いますよ、今の現政治の中で、政治家の中で。やっぱり上手なんだ、言葉には力が、天性なんでしょうかね、はい、あの多分あのお父さんもそうですけども、もう上手でしたもんね、あんな感じじゃないで、スパッてくる人はあんまりいないので、やっぱりちょっとなんていうんですかね、ブラックジョークみたいなところに入る人もいれば、やっていくんですけど、あの人も本当にソリッドにゲスの話する人もいるし、で掴む人もいるんですけど、はいはいはい、か何かを使ってじゃないで、あの人はこの地元の地域性の話題からスパッと入るんですよ、綺麗に入るんですよ、若い方からあのお年寄りまでファンいますし、はいはいはい、でそういう中で応援演説で、やっぱりね、あんだけの切り返しもできますし、地元入らなくてこれだけの票っていうのはこの絶大な人気なので、だから今回サプライズ人事って思ったんですけど、ね、でも逆に言えばゆっくり温めた方がいいのかなと。ああ、はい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 、あの人はもう今後本当に
あもう今高松真理さんが言っても山口那須さんと並びますねってそのぐらいだと思うんですよ。あの人のやり方なので今後多分日本を背負うような方になっていくんでしょうね、うん、でしょうね本当に。さあですねメール来てます、はい、祭りさん、政治的には長期が大事そうですね。50年支配から政権を奪って民主党に世間は期待を持ちました、うん、しかし50年の付き合いを短期政権の民主党が清算できるという話は無理があることを世間の人は理解する必要性があると思っております。はい、だこの埋蔵金の話とかいろいろ出てたと思うんですけど、そうですね、このただ金があるよとかじゃなくて、うん、実際選挙に至る前までにこうこうこういうところを削減したら、うん、確実に減らせるとかですね、うんうんうん、例えばよくあの僕ら市町村にいても人件費減らせと、うんうんうん、それを待機児童の解消とかに回せとかって言われたりするんですよ、はいはいはい、ただこの予算 の, この組み方って、うん、やっぱルールがあってですね、はいはいはい、人件費減らしたらその分全体の予算が減るだけなんですね、うんうん、浮いたから、うん、どこに回すどっかに回すっていうことはできな い, そうそうそうではないんですよね、はい、だからあの公務員高く給料を持たせたまんまとかっていうのはまた別の話ですけど、うん、このそういったものを自分たちの感覚でですね、はい、まあ、素人感覚で言ったらちょっと言葉すぎるんですけど、うん、そういったので削減したらこれだけお金が浮くって言って、うん、言い切って、うん、実際蓋開けて政権になったらないじゃないかと、うん、でもそれはこの脇が甘いというか、うん、準備が甘いというか、うん、でやっぱそれだけ期待されてあれだけ大きな風吹いて政権交代しましたので、うん、やっぱ自民党かってなるのはしょうがないと思うんですけど、うん、ただ消去法で選ばれる自民党ってどうなのって僕らは正直思います、うん、最近この話題よく出ますね、はい、うん、でまだ続きあります、はいはい、実は読谷村の場合、はい、村長選は一枚岩、はい、対抗する人がいないという政権政策を今まで、はい行ってきているのですが、それはメリットデメリットあると思います。あります、はい、デメリットは政治離れした人を生み出す、うんうん、政権に期待する場合結婚にも似ています。両方の目で選び、はいはいはい、うん、選んだ後は片目を閉じなさいと、うん、沖縄のユシグッドゥがあります、うん、はいはいはい、そして政治も見た方がいいと思います、うん、すごいですね。はい、もうその通りだと思います。あの読谷は2期連続無投票なんです。で来年1月2月かな選挙なんですけども、はい、今のところ厳しいと思います。そのまま、また3期目、ただ、うん、あの3期無投票というのは、まあ、民主主義としてありえないということなのですが、うん、どうしても土地からなかなか、隠し一枚でありますので保守の方々がなかなか厳しい状況にあるので、で勝てる選挙は やはりやるべきだという流れもありますけれども、うん、なかなかこれを固められてないというところですかね、うん、まあ、それはもう本当にお恥ずかしい限りでなんですけど、うん、トモさんたちが頑張っていくと、頑張っていければと思ってます。あのそうじゃないとやっぱり村政自体も緩むんですよ、うん、ですよね、はい、うん、これはもうあの、うん、村長、今の村長が悪い良い悪いは別としてですよ、うん、あのね、なんていうの、無投票で受かっていくと損じても、うん、なんていうんですか、ピリッとしないと言いますか、うん、やっぱりあのだらけてしまうと言いますか、うん、そういうあの温床を使ってしまうので注目しなくなりますからね、うん、もう、うん、となんていうの、ぬるま湯に使っているよりはやっぱり政治と政治力っていうのはそれぐらい力があるものだということで、結構ね、うん、あの熱々の感じでお届けできたらいいんですけどね。なるほど。選挙がないってことは、うん、その人の資質にもう左右されちゃうってことなんですよね。このいい人だったら、すごい有能な人だったら、村もどんどん発展していくけど、そうじゃない人だったらダラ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 ただ続いていくと、時間だけが過ぎていくという形になるので、やっぱり、まあ、政治家からしたら無投票楽ですけど、はい、選挙大変なんで、はい、ただやっぱりそれで、そうであっても、はい、選挙っていうフィルターを通すのがやっぱり民主主義の根幹なのかな、うん、僕らも頑張らないと、うん、選挙があるからじゃないですけど、うん、街良くしたいからっていう形でいろいろ仕事を取り組んでるんですけど、うん、選挙でそれを評価されたっていうのは一つ嬉しいんですね、うんうん、大事ですよね。大事だと思います、うん、いろんな意味で別にその選挙のためやるでもいいんですよ、うん、まあ、それでやってもらえれば、うん、しっかりやれば、そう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 、全然、うん、だからねやっぱりねそういったのはあると思います。今日はですねもう、はい、あっという間に終わりですよ。あ、もうですか、こんな時間ですね。そう
すごい早い。いやトランプさんの話失敗しました。だからよ。できるわけないじゃないですか。まあ、来週ですね、はいはいはい、このトランプ来日の話はしましょうか。そうですね。まあこんなことしたねっていう逆にこのイバンカさん可愛いねっていう話で、はい、今日は締めたい。多分日本の後にそのまま中国韓国と行くでしょうか。あ、はいはいはい、そういう情報も出てくるでしょうか。そうですね。アジア情勢についても。はい。それを含めてちょっとお話ししていきたいと思います。はい、さあ、今日はですね本当にたくさんコメントそしてメールありがとうございます。まつりさん、高松まりさん、本当にありがとうございます。うん、やっぱりね、シンクって話が皆さんからこう質問来るとですね、うん、非常に時間が過ぎるのも早いかなと思います。うん、ありがたいですね。はい、さあ、お送りしてきました大井沖縄ですが、本日は終了となります。ありがとうございます。お相手は FM ギナー山内と、そして沖縄市の踊り太郎と、はい、読谷村議会議員東間良次でお届けしました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。また来週よろしくお願いします。はいはい、お願いします。それではさよなら。ありがとうございます。ライブ終了。高松まりさん、はい、高松まりさん女性です。あ、じゃあ前開口になってコメントくれ。